はい、本日紹介するキャンプギアはこちらダグの焚き火缶です。こちらは M サイズとなっております。中にね、この S サイズがスタッキングできます。そして普段はこの M サイズを使っております。 M サイズの中に100均で買ってきたこの折りたたみザル、こちらですね。こちらがなんとこういう感じでシンデレラフィットします。ここに鍋つかみを入れて、こういう感じでパッケージして持っていきます。今日はですね、こちらの焚き火缶を使って家キャンプ、簡単ですけどもそうめんを作っていきたいと思います。こちらは岩谷のジュニアガスコンロバーナーです。こちらにお湯を沸かしていきたいと思います。イボの糸 100g 入れていきたいと思います。
はい、できました。ジャストですね。はい。美味しいです。家キャンでした。本当はこれに生姜やわさびがあればもっと美味しいかもしれないですね。美味しいです。